か。あれがお前らの希望か。ならばお前らの目の前にあのヘリを落としてやろう。俺の絶望をお前らにも味わわせて、その上で一人ずつじっくりと時間をかけて、皮膚を剥いで肉を裂いて、臓物を刻みながら殴り殺しにしてやる。いいご趣味ですこと。でもお断りですわ。私たちは生き残る。そのために戦ってきたんだ。マヤヤたちのチームワーク、なめんなよ。まだ嫌な感じは止まらないけど、私はもう逃げない。生きるためにみんなと一緒に戦うんだ。私たちは生き残る。許さねえぞ。ケチですよ。てめえ、許さねえぞ。これでよし。いいもの見つけた。キリがないね。これでよし。これでよし。まだだ。これでよし。これでよし。許さねえぞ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 。これでよし。許さねえぞ。諦めない。てめえら、許さねえぞ。これでよし。もう許しません。てめえら、これでよし。諦めないで。許さねえぞ。てめえら、これでよし。セーフ。これでよし。許さねえぞ。もう終わりか。許さねえぞ。許さねえぞ。てめえら、許さねえぞ。許さねえ。これでよし。ウィンは行けないのかな。許さねえぞ。まだまだ行くよ。許さねえぞ。許さねえぞ。てめえら、これでよし。許さねえぞ。まだまだ許さねえぞ。てめえら、許さねえぞ。てめえら、いいもの見つけた。これでよし。許さねえぞ。まだだよ。許さねえぞ。てめえら、死ぬより、許さねえぞ。助けてよ。諦めない。よっと。このままでは。やったー。
これでよし。ほっ、まだだよ。回復は。諦めない。よっと、これでよし。よっと、死ね。任務完了。これでもゾンビはいないみたいだ。はあ、ヘリが降りてくるよ。ようやくフィナーレですわね。さゆり、本当にこれで。うん、ほらね、言った通りだったでしょ。絶対に生き残れるって。着陸したヘリは私たちを乗せて切り裂く航行から飛び立った。そして間もなく ZPF の基地に着陸した。私たちは無事に生還を果たしたのだ。 ZPF の基地に降りた私は家族に電話をかけた。嬉しいことに家族みんな無事だった。それどころか、おじいちゃんは自慢の刀を振るって町の人たちを助けて回っていたらしい。今回のことで私も強くなったと思うけど、おじいちゃんにはまだまだ及びそうにない。私も修行してもっと強くならなきゃ。そしていつか必ず本当のヒーローになってみせるんだから。今回の戦いで私は変わった。自分の意志で変わることができた。前はさゆりを頼らないと何もできなかったけれど、今はさゆりと一緒に何かをしたいって思う。ほんの少しの成長かもしれないけど、でも私には大きな違い。町が落ち着いたらお墓参りに行こうと思う。家族に今の私を見てもらいたいから。さゆりはもちろん、マヤヤも上条先輩も金崎さんも一緒に来てくれるといいな。ZPF の基地のパソコンでアップされてる今回の騒動の動画を漁ったけど、どの映像もマヤヤが実際に見たものよりしょぼかった。スマホが壊れてなければな。今頃話題沸騰で億万長者なんてね。でもいいんだ、お金で買えないものがいっぱい手に入ったから。経験も友情もプライスレスだよね、多分。ZPF でアンナさんに会うことができた。私の無謀さを苦笑いしながら褒めてくれた。今考えれば本当に無謀な作戦だったと思う。それが成功したのは仲間のおかげだ。全部を
自分一人で背負う必要はない。人を信じて一緒に行動することも大事。今回の戦いでそれを学んだ。教えてくれた仲間たちには感謝している。今度行われる予定の女子会が楽しみだ。女子らしい話は多分何もできないが。私の輝ける人生の中でもなかなか刺激的な2日間でしたわ。ゾンビとの戦い、学校の探索、不愉快な敵、味方とのいざこざ、そして団結。これだけの要素が詰まっていれば映画の一本くらい余裕で撮れますわね。当然主役は私。この世界に咲く美しく戦う金色のバラ、皆さんには特別に半額で最前列のチケットをご用意いたしますわ。この世には学問では計り知れぬことが山とある。大量発生していたゾンビは ZPF によって徐々に退治されている。町も次第に元に戻っていくだろう。大変な出来事ではあったけれど、それでも私たちは明日に向かって生きていく。そしてみんなが安心して暮らせる世界を仲間たちと一緒に作っていきたいと思う。